今朝、敦賀市中心部にある JR 敦賀駅の近くに熊1頭が現れ、北陸新幹線の延伸工事の現場にいた作業員など男性2人が相次いで襲われ、頭や足などを怪我しました。熊は一時建設中の高架橋の足場の中に逃げ込みましたが、午前11時ごろ現場で猟友会に駆除されました。消防などによりますと、今日午前8時半ごろ、JR 敦賀駅の車両の検査や修繕を行う敦賀車両管理室の近くで、 JR の50代の作業員の男性が突然現れた熊に襲われました。またおよそ10分後には、東に数十メートル離れた北陸新幹線の延伸工事の現場で、協力企業の40代の作業員の男性が資材の後ろに潜んでいた熊に襲われたということです。熊は建設現場の足場の下に潜り込んでいるものとみられ、今も警察と猟友会による警戒が続いています。熊は建設中の高架橋の足場の中に逃げ込んだため、警察が立ち入りを規制して警戒を続けました。午前11時ごろ、猟友会に現場で駆除されました。熊は体長1メートルほどの成獣とみられます。怪我をした2人は病院に搬送され手当てを受けましたが、 JR の作業員の男性は首や肩を引っかかれて怪我をしているほか、新幹線工事の作業員の男性は左足の骨を折るなどの怪我をしたということです。いずれも命に別状はないということです。2つの現場の近くに住む住民は、体感があるんですよ。だから体感を街中に熊出たこと、どう思う？初めて。本当に初めて。私らも孫がおりますしね、学校とか保育園行ってるから、やっぱりそういうところがちょっとね、通学なんかよく心配になってきますね。敦賀駅の周辺では昨夜から熊の目撃情報が相次ぎ、市が注意を呼びかけていました。一方、大野市わらびょう地区でも今日午後1時ごろ、70代の女性が自宅の敷地内で熊に襲われ、頭や腕を噛まれるなどして怪我をしました。女性は病院で手当てを受けていますが、命に別状はないということです。県内で今年度熊に襲われて怪我をした人は、熊が大量出没した昨年度1年間を上回る10人に上っていて、県や各自治体では注意を呼びかけています。